口開けて呼吸します。いや、しないです。呼吸が大きいって大きいというか、ピーピー音がする。あ、呼吸音がするってことね。そうです。1208。落ちる。気をつけて。まあか。見た感じと思った感じがすごい大事なんですよね。よし。ちょっと箱を下に下ろしてもらっていいですか。それでね、ちょっとこうやって立てて持ってもらえます。いいですよ。この中のこの子のさ、口の中の色って見たことあります？あります。どんな色です？特に何の問題も。ピンク色してます。あっと見えた。あ、でもこれぐらいの色なわけね。気持ちいいですね。はい、OK です。この子はじゃあ写真撮りましょう。ちょっとケースを出てきてからちょっと僕の入りそうなケースを。肺は取ってもらいたいんですけど、前に卵がどっかで出たことがあって、いつの写真ですか？ですね、こんな時期で11月かな。去年の11月。去年の10月31日です。でそれはもう去年の10月31日に何個あるんですか？4つあって、はい。で3つは確認してるんですけど、はい、ちょっと1個が確認できてないか、まだ入ってるっていうことがあるのかないのかわかんないです。出てなかったらね、入ってるかもしれない。そうなんですね。ちょっとだから肺とその水平にも取ってもらいたいんです。一応ね、基本的には亀さん取るときは4方向からなんです。だから正面でが横向きね、仰向け、それからそうですよね。それで取らさせてもらいますけど。でこの場で現像しますから、はい、ちょっと時間くださいね。はい、じゃあもう一人の子。それと、検便みたいな。